ですね、しばらくが誇るべき文化の伝統というふうに言ってもいいんだと思います。かとそうなったときに私ども自身も考えて振り返ってみてですね、じゃあ我々自身が天心先生の業績をどの程度理解しているかな、そういうことを考えまして、このシンポジウムを企画させていただいたというようなわけでございます。このシンポジウムを通して、この天心先生の業績と思想、それが現在の我々に何を問いかけているのか、そういうことについて皆様と共に考えさせていただきたいというふうに思います。岡倉天心のような大変優れた将来を見通すことのできる、そして日本だけではなくて世界の中の日本という位置づけをしっかりすることのできる優れた人物がですね、日本の文化財保護の基盤を作ったのではないかと思います。A good collection in Boston would affect this end and would produce further a favorable reflex influence on Japan. End quote. Thus, for Okakura, the Museum of Fine Arts served as a meeting place for East and West. This is an ideal we continue to hold in Boston. Thank you very much. So far, Okakura is the first and only Japanese of his stature who identified himself in India so deeply until his last days and knew India both intensively and extensively. It's a pity that he had hardly left anything significant on record on his invaluable Indian experiences and impressions for the posterity. ボストンの女性たちと題しまして、マサチューセッツ州立大学准教授、ビクトリア・ウェストンさんにご講演いただきます。In Boston and New York, Okakura gained significant social prominence by building relationships with elite women. Many of these women were of sufficient age, wealth, and independence to act autonomously on their own values, and they shared active interests in Asian religions. 我が心は画家の絵の具を塗る額である。その色素は我々の感情である。私はこれまで岡倉の奇抜な衣装について、その戦略的側面を強調して説明してきました。今は素直に彼自身の思想の根本的な表現だったと考え直したいと思います。チャノコンの在日段落でもティーイズムは純粋と調和を説く宗教であると述べています。不完全の崇拝を行うことによって私たちは共感し合い、つながりを感じることができる。そして西洋と東洋の調和を望むことができる。白虎は芸術を通して東洋と西洋が理解し合い、調和することを願った岡倉の白鳥の歌だったのだと思います。ありがとうございます。シンポジウムのタイトルですけれども、天心の思想の現代的意義を語るということになっております。どうして岡倉はですね、この文化というものを通じてこのような、後世への反響も含めて成功を収めることができたか。There are the most detailed ways of communicating that information. We have records at the museum whereby we talk in very great detail about everything from the way that art is presented in the galleries all the way to what people should be doing in their, the curators should be doing in their everyday work. As I was thinking about the talks too, I think Okakura was very careful to contextualize a lot of the ideas and images that he was presenting. I tended to think of them as like whole packages, not the isolated object, not the isolated thing, but trying to present a suite of things that would add up to more than the individual parts, and that he would illuminate culture. 岡倉がインドから帰ってきた時に緑の格好をしてたのを息子が書き残してるんですけど、They say, Abanindranath, he was the best master painter. So he wrote in his reminiscence this clearly that because it is not easy for foreigners. なんで岡倉はこんな国際文化交流うまくいくのっていう
現地の文化というもののポイントをパッと見極めて、さらに飛び込んでいってしまうっていうところなのかなっていうのが、私の諏訪部さんの話を聞いての印象だったんですが、他の方はどう思うかなと思います。とにかく西洋と日本というその対立的な文化軸ではなくて、もう多様な文化を人格形成期に吸収して親しんだ。でさらに、大人になってからもとにかくヨーロッパ、アメリカ、中国、インドというところを歩いていく中で、彼は日本技術というものを構築していくわけですが、その中で自分の文化を相対化する視点というものを掴んでいったのではないかなと、私は皆さんの話を聞いて思いました。それが彼の成功の秘訣につながったように私は思います。それはないといいですよね。今もあったように、芸術と宗教が結婚したというお話が、そういう意味で、コーヒーゾーン、赤道直下のアートです。で、アフリカの仮面、それから向こうにはパプアニューギニアの盾、で今日のお菓子はですね、これはイギリスのお菓子と、それと日本の和三盆、日本のお砂糖で作って、生と陽が一緒にあったお菓子をご用意いたしました。六角堂の解説もここに書いてある活人線というもので、これ弓をこうやってると。サンパウロでものすごくコーヒーがですから初めここでやるのは非常に勇気が必要だったんですけど。天津はボストンと茨城のここいずらを10年間ぐらい往復する生活を送っていたと言われています。アメリカンコーヒーはボストンが発祥の地となっています。その当時そのボストンで飲まれていたとされるコーヒーをイメージして作られたのがこのいずらコーヒーです。ここに書いてある通り、いずら発信プロジェクトっていうのを立ち上げました。いずらの良さを知ってもらうために、まずこのシンポジウムからコーヒーの試飲をお配りしたり、コーヒー染めのワークショップなどを行ってきました。これからはいずら天津バーというノンアルバーなどのを開きたいと思っています。コーヒーを飲んでくださった方々が美味しいと言ってくださり、購入たくさんしてくださったのでとても嬉しいです。これからもっといずらを世界中の人に知ってもらえるようにプロジェクトのみんなで頑張っていきたいと思います。横山大観山、茨城県水戸の方、このビルの三角の屋根のあたりに屋敷があったと。そうですね、天津がこの光景を眺めね、感じながら試作というかね、思いにふけたんだろうなというふうに、再体験というんですか、そういう場所として残されてるってことは嬉しいですよね。何しろあそこのお茶会の主がプロですから美味しかったです今回伊庭大の、ね、方たち、それから学生さんも協力なさってるから、そういう方たちにもやっぱりこの伊庭大がここを管理してるということを改めて考えていただいて、さらに発信し続けていただきたいなと思ってるんです、私は関係者として。
さっき市長が言ったように、市長が話して知事に言ったからできた。去年前よく見たら来たよこれ。見たいポイントで年代はあったんですが見たい作品を見せていただいたんでちょうど数的にもそんな多くなくちょうど見やすい数の展示だったので慣れない方が日本側にね興味持つのにはちょうどいい展示の仕方だなって感心しました。私はいわき生まれで茨城に嫁いできたのでここはその中間地点で結構縁がある場所なんですけれどもなんとなく春草が好きだったり大観が好きだったりしてたんですがその師匠についてはあんまり興味がなくて今まで素通りしてきちゃったんですけれども今回ようやく天心がどういう人だったのかっていうのを知るきっかけになって、これから茶の本を読んでみたりとかもう一度いろいろ調べ直してみたりしたいなと思います。中に六角堂の中も見せていただいたということで今日ね本当に貴重な体験でした。やっぱり継続して研究発表ですとかあとせっかくオペラこういう形で世に出たので日立オペラの街なのでいつかそこで自分たちで上演できる日が来たらいいねっていう働きかけできないかなというのを感じました。茨城大学の国際岡倉天心シンポジウムですが約1年近くかけて企画を準備をしてまいりましたが2日間1日初日が300名を超えるお客様が2名になった2日目は北茨城ひずら探訪ということですがここでも100人以上の方が参加されまして茨城大学の企画に沿って皆様有意義な時間を過ごしたんではないかというふうに思っております。今回の企画は国内外から多くの先生方にも参加していただいて本当に熱のこもった講演それから新しい切り口の新しい見方そういったものがたくさん聞けました。岡倉天心研究を中心に茨城大学を中心にやっているわけですがその中でもさらに新しい成果があったんではないかというふうに思っています。これからも地域の方と一緒に伊沢地区を盛り上げていくのは当然ですけれども全国の岡倉天心ゆかりの方々それから世界の岡倉天心の研究者の方々と連携してさらに研究を深めてまいりたいというふうに思っています。